皆さんこんにちは、ワンダルグルビジです。では今回はギレンネワークシュンの脅威 V ハマークシュズ編続きをプレイしていきたいと思います。地球侵攻作戦続行中です。今回はまずですね、日本からハワイを攻撃、さらに東南アジアを南下してオーストラリアへと上陸をしていきたいと思います。最初にハワイ攻略作戦を発動します。我が軍はこれよりハワイ攻略作戦を開始する。お金がね、本当にいくらあっても足りなくなる。まあ現実の世界とこの点は全く同じですね。では部隊進行させましょう。まあ、バウをはじめエンドラ、このあたりを投入します。ちなみにですね、ようやくにも完成したサダラーンがあるんですけども、こちらには一応ゴットン号を乗せて宇宙を徘徊中です。この後地球に降ろすかどうか検討したいと思います。ではハワイです。敵の部隊数12、一方味方アクシズ軍は11という数ですね。敵の編成見る限りリクリア数ですかね。これであればなんとかなるかなと思いますので、まあ、一気に部隊を送り込んで勝負を決していきたいと思います。一応下駄を全員に履かせるようにしました。このハワイはね、どうしても下駄が必要になってくるマップにはなりますからね。では中心部へ向かっていきましょう。全く違う話を少しさせてください。あのマイルがですね、もう少しで切れそうなんですね。 ANA のマイルずっと貯めてるんですけど、でちょっとハワイにでも行きたいなと、まあもちろんコロナが終わった後っていうことが前提になりますけども、もう1年先のマイルで交換できる特典航空券がないっていう、このコロナ禍で、まあ、いかに皆さん旅行に行きたいとか、あるいはハワイが好きなのかわからないんですけど、すごい人気ですね。当分行けなそうだなぁというふうにその点からも感じました。ニュータイプ研究所より強化人間用のモビルスーツの開発が完了したとの報告が入りました。これはゲーマルクかな、確認しましょう。ザクスリー回かな、手に入りそうですね。開発しておきましょう。これでハワイ攻略完了です。よく持ったと褒めてやろう。次はオーストラリアトリントン基地目指したいと思います。報告します。我が軍は敵特別エリアの制圧に成功しました。では続いてトリントン基地の攻略作戦発動していきます。我が軍はこれよりトリントン攻略作戦を開始する。目標はオーストラリア大陸トリントンである。諸君らの検討に期待する。ここも一気に揉みつぶしていきましょう。ついでにニュータイプ研究計画も発動します。ニュータイプ研究所より報告が入りました。クローン技術を利用することで2名のニュータイプの戦線投入が可能になりました。またこれに合わせてニュータイプ用の機体開発が完了しています。詳細は開発部にてプルクローンシリーズですね。これができたということですね。新兵器、これはキュベレード量産機、これも生産開発していきたいので早速予算使いましょう。ではトリントン基地です。まあアクアジムなんかも混ざってるような、まあ、軟弱な英語の舞台だとは思うんですけども、キャラクターの数がどうも敵は多そうなんで、その点だけは注意をしっかり払っておきたいと思います。エンドラもね、ちょっとダメージが蓄積してきてるので沈められないように気をつけましょう。偏見艦長がコアブースターに乗っている、これが今のエウーゴのその現状を、まあ、まざまざと示しているような、そんな状態ですよね。カツも撃破です。まあ、アムロやカミーユがいたりするとね、しかもそれがゼータプラスやゼータなんかに乗られていると大苦戦ということもあるんですけど、今のところ、まあ、キャラクター4人いたものの、狂気体がないので、十分対処できそうですね。エンドラもギリギリ耐えてくれた。もう一撃食らったらやられてるところでしたね。ここはもう確実にそのためエンドラを守る
動きにちょっと変えていきましょう。このネモを撃破して回ります。ブライトはミテアに乗ってたんだな。いや本当にもったいないけど、まあ我々アクシズ軍としてはありがたいですよね。コアブースターに偏見感情、ミデアにブライト、まあ、これではまあこのアクシズ軍には勝てないと思います。では最後アクアジームを撃破して、オーストラリアトリントン基地も攻略完了です。これで残ってるのは北米、南米、それとあとはベルファストぐらいありましたね。諜報部より、ほう、そんなところまで逃げていたか。アイルランドへのコロニー落としですね。まあ、これはあえてコロニー落とす必要もないと思うので、このまま通常攻撃でいきたいかなと思います。報告します。木星船団より我が軍に対し